ことでですね、今日はちょっとまあ、ちょっと個人的な話で恐縮なんですが、この CD をですね、プッシュさせていただきました。で、なぜかと言いますと、これこの中の4曲目、ラフェルという曲が入ってまして、なぜか非常にこれ受けがいいんですね。どこで回してもですね、食いつきがいい。私この好き、この曲大好き。みんなフロアに出てる。で、実はこの曲、原曲はボレロでして、非常に悲しい、切ない、失恋の曲なんですね。ここにですね、もう一枚用意しました。これは森村健さんが出してる CD でございまして、この中に同じ曲でラフェル、ボレロのバージョンです。ここ読みますとですね、思わず泣いてしまう。ラ・フェルタ、扉という曲ですね。その最初のところの歌詞の、訳をしますと、扉は閉ざされている、そしてあなたはもう、あなたが残しているものは愛という名前です。まあ非常にこの大人の恋の歌ですねというような歌なんですが、なぜかですね、サルサになると明るくハッピーで爽快、みんなフロアで踊るぞという感じで、今回変な人来ておっさんが何言ってんすか、変な人来ました、サムライリコメントとさせていただきました、はい、で、これからこんな形で、リコメント CD をですね、紹介させていただくということで、次回ロドリゴさんもですね、はい、それからアントニオもですね、はい、あまりマニアックなのでというところで、わかりやすく、これは踊りやすく買いました、はい、はい、DJ ロドリゴも推薦します、はい、これから日本では、はい、このオパオパ大ブームになります、はい、仕掛け人は SHJ ということでですね、はい、ますます盛り上げていければと思います。はい、ちょっと私一人で喋ってすみませんが、じゃあロドリゴさんお願いします。何を、はい、まあ今日は盛り上がりまして、結構真面目にやってしまいました。はい、いやこれからガンガン本気で行きたいと、皆さん盛り上がってますんで。本気でやってもらえると困ります。ああ、すみません。もうね、下げられっぱなしで、はい、やばいみたいな。イケイケで行きますんで、よろしくお願いします。皆さんどんどん集まってくださいね。はい、はい、じゃあ今日は体調が悪かったアントニオどうぞ。はい。DJ グラベヒッツです。アントニオに、DJ アントニオ。